水産庁はロシアの川で生まれたサケマスを日本の排他的経済水域内で操業する流し網漁についてロシア側との交渉を開始したと発表しました。漁は例年4月10日に解禁されますが、ウクライナ侵攻を受けて日程の調整が遅れていました。今後漁獲量の上限やロシア側に支払う費用などを決めます。交渉期間は未定で、最盛期とされる今月下旬の出漁はまだ見通しが立っていません。ウクライナ情勢をめぐる日本の制裁を受けて、先月ロシア外務省は平和条約交渉の中断とビザなし交流の停止などを一方的に表明していましたが、漁業交渉については触れていませんでした。